ちらはベトナムの公営放送局です。この放送はベトナム社会主義共和国の首都ハノイからお送りしている日本語放送です。こちらはベトナムの公営放送局です。この放送はハノイからお送りしている日本語放送です。リスナーの皆さん、こんにちは、ミンです。昨日のハノイは晴れ、気温は最低22度、最高29度です。さて、昨日のこの時間は初めにニュース続いて、国際産業の最低における民族レランデツについてお話しし、その後ベトナムディスカバリーをお送りします。では初めに母さんがニュースをお伝えします。本日のニュースは次の通りです。ハワイ特区宣戦布告90周年記念式典が行われました。ハワイ貿易大学日本語科の元科長であるチェン・ソン教授は日本語即日小獣賞を受賞しました。Thank you.